吉田さん、お疲れ様です。自分の経験がね、新しいキャッシュポイントになるってこと、本当にね、多くの方が気づいてないのかなっていうところなんで、それを気づかせるのも私たちの、役割といえば役割なのかもしれないですね。ですんでね、どんなことを経験してきたのかっていう、その人の人生っていうのはいろんな切り取り場所があるんですよね。で、ご本人さんは今日の時点で自分の暮らしが納得いってないから、自分の過去は全部ダメだったんだ、ガラクタだって思っちゃうんですけども、いやいや、そんなことはないですよ。あなたはここを上手にブランディングしてないから目立たないんだよとか、ここをしょうもないことだと思ってるからしょうもないで終わってるんだけども、でもね、達成度が 100% じゃなくても、30しか達成していなくても、でも10とか20しか達成してない人から見ると神様ですよと。だからそこに対して情報を流していきましょうっていう風な発想の転換があるんですよね。当然私も FX の別に神様でも何でもないですよ。普段の FX の放送なんていうのはね、再生数20とか30ですからね。しかもほとんどの方が、ほとんどの視聴者の方がね、FX の私のね、塾生ですからね、速稼塾の。で、その人の中から基本的には FX のオリガルヒっていうのは、どんどんとこうね、売れていくってことになります。で、たまに FX の相場解説を一般公開した動画を土日を中心に出すんですけども、そういった流れ弾をちょろちょろ見る人がね、プラス10人とかいるわけなんですけども、その方からの強い支持を得て FX オリガルヒが速稼塾の塾生以外にも売れていくってルートが引けるんで、だからね、再生数が少なければ少ないほど濃くお届けするような工夫をすれば、やっぱり一人でもね、視聴者がいれば売れる可能性はそこで生まれているわけなんですよね。だから、アクセスが1000ないと2000ないと1万ないとって思ってる人は、単なるアクセスを数字としか見てないんですけども、確実にアクセス1のところには貴重な人生の時間を、興味と信頼を傾けて、そこに人が来ているってことですからね。だから私は訪問販売をする中で、100件行こうが200件行こうが、1件でいくら取れるのかなってことを考えた時に、やっぱりね、アプローチの仕方を間違わなければ、売り上げは取れるわけなんですよね。なぜなら誰かが誰かに困ってるからなんですよ。誰かが何かに困ってるんですよ。で、何にも困ってない人ってほとんどいないんですよ。何にも困ってない人に出会った時は、それはもうね、セールス断られてもうしょうがないなと思えばいいんですけども、でも必ず毎日人っていうのは誰かにお金を払って問題解決をしてると思うんですよね。そういうふうに考えると、できることはまだまだあるんだろうなと思います。あとはね、多少はアクセスも稼がないといけないのも現実なんで、1アクセスあったら稼げるんだなっていう理由が分かったら、やっぱりアクセスを広げていくような工夫も必要でしょうね。そうなったらアクセスが取れない人に対してアクセスを取る方法なんてのも必要になってくるんで、例えばね、動画の再生数が毎回毎回100ぐらいの人っていうのは、毎回毎回10の人から見ると教えてくださいみたいなことになりますからね。結局情報をどこに流すんですかとか、YouTube での再生数なんてのはヒカキンさんやはじめ社長だけがモデルじゃないですからね。なんかそのチャンネル登録1万人とか2万人でも生計立ててる人って、多分目立たないだけで結構いるんじゃないかなと思いますよ。私が実際自分で1万人とかやってみたら、だってね、この前始めた政治系チャンネルだって初回の広告収入がもう3万円ぐらいですからね。1週間か2週間で収益化してね。そう考えたらまだまだやりようはあるんだろうなと思うところでございます。お疲れ様です。